究極の殺傷兵器ブリースを完成させるにはあの男の力が必要だ。手紙は受け取った。今度の大会で決着をつけよう。ケン、格闘家をおびき寄せるために格闘大会。ブリースの開発は未だ継続しているということね。あの男のデータがあればブリースが完成するわ。何年待ち続けたことか。まだまだだ。すべてを無に返す無の剣。始祖。いくらなんでも今はダメだよな。何がダメなの？いや、別に。それ今朝来てたハガキよね。ケン、もしかして私に隠し事？まさか。あら、リュウさんからね。そろそろ再戦の約束を果たしたい。もちろん、あいつには待ってもらうつもりだ。今は無理だって。これから返事を。でも相手はリュウさんよ。どうやって連絡を取るの？あ、直接会いに行った方が早いわ。この間格闘大会の案内が来てたじゃない。ついでにちょっと戦ってきてもいいわよ。イライザ、でも。大丈夫、赤ちゃんが生まれるのはまだ先よ。私からもよろしくって伝えてね。おい、行くぞ。あなたたちはここにいなさい。一般人には危険です。一般人って自分も普通の。よかったら使うか。ガイル？もっともっと相撲好きを増やすにはどうしたらいいんじゃろう。決めた。まさかその熊取りは。今度こそ止めないと。無駄じゃい。わしは相撲をワールドワイドにするので壊す。ママがいるなら町だって嫌いじゃない。ストリートファイトもできるし、何よりも大好きなママと一緒にいられる。でも悲しいんだ。何が悲しいかって、俺のせいでママが苦労してる。みんなにジロジロ見られるし、俺のせいで悪口を言われてる。だから俺はここにいちゃいけないんだ。ママ待ってて、うんと偉くなって帰ってくるからね。よし、必殺のサイクロンだ。そんな大技通用するわけないだろ。プロレスよ。ウェイ、やっぱ最強は総風だよね。ザンギエフは強いもん。そうだ、新必殺技を出せれば負けないもん。嘘つき泣き虫けまし、悔しかったら証明してみろよ。少年、これが答えだ。少年よ、お
前が言っていたのはこれのことだろう。ほら見ろ、赤くサイクロンは最強なんだ。そうだ、最強だ。今度の大会で証明してやろう。なぜ死んだと決める。まだナッシュの遺体は見つかっていない。分かってくれ少佐、我々はいつまでも過去を引きずっていくわけにはいかんのだ。軍を辞め、ナッシュの捜索を続けたいと思います。ガイル、君に新たな任務ですが、長官、私は葬儀の時にな、奴の親族からお前に渡してほしいと預かったものだ。これはで、新たな任務だが、テロリストに武器を供与する大物武器商人とシャドルーの関係を調査することだ。まさかシャドルーは。何をしている、ガイル少佐。一刻も早く任務に向かうんだ。イエスサー。大変だ、川がせき止められ流れが変わってしまいました。私も必死で抗議したのですが、銃を突きつけられ。どのような連中だ。こんな紋章をつけておりました。クリスからお手紙が来たよ。クリスのパパ、お仕事で出かけちゃったんだって。ガイルは当分帰ってこないって。クリス寂しいだろうな。しばらく留守にする。水は必ず取り戻す。このイカ様やってんじゃねえよ。ああ、なんだおめえら、今さら詫び入れても許しゃしねえぞ。バイソンさん、あのお方からの伝言です。やっと出番か。あちらに車をご用意しております。ちゃんと金になるんだろうな。ただ働きはごめんだぜ。金、権力、ふん、醜い連中だ。なんだ、パーティーの真っ最中だというのに無粋だな。申し訳ありません、あのお方よりご伝言です。奴が動いた。軍やインターポールもここに来て動きが活発な様子。あの男がね。それインターポール、やはり私の一番美しい。タイルーアトキャ。うん、おいおい、そこにいるのはまさか昔の帝王様か。探している、俺を熱くする者。ジャガトゥース。タイガー、デスプレッション。サーガ、サーガ、サーガ、サーガ。早く私をここから出せ。いつまでこんなところにいさせるつもりだ。申し訳ございません、ペガ様。今しばらくお待ちください。今度のボディは前回のものよりペガ様のサイコパワーに耐えられるよう調整しております。早く出せ、ボディなどどれでも同じだ。あの男の体を手に入れるまで、それまで動けばいい。お前たち、聞いたであろう。サイコパワーの注入を急げ。
ベガ様を復活させるのだ。破綻した戦闘補助スーツプロジェクトを引き継ぎ、立て直した功績を我々は非常に高く評価している。ありがとうございます。量産前の最終性能評価実験として、我が社が開催する世界格闘大会へ参加するということだが、君自身が出場するのかね。現在はプロトタイプの台数が限られていることもあり、このスーツの性能を 100% 引き出せるのは私を置いて他にいません。随分と自信があるようだな。成功の暁には君の望み通りブリース開発責任者のポジションを与えるようにボスへ進言する。クリムゾンバイパー、君に頼まれていた資料を検討する。なお潜入捜査において障害となりそうな人物のエントリーが確認された。以上だ。全米最強の格闘家、剣マスターズだと？アメリカで一番強くて、アメリカで一番かっこいいのはこのルーファス様よ。そうだ、この俺様こそが最強なんだ。ねえねえルーファス、テレビの前でその剣なんとかをボッコボコにしてやったらどう？そうすれば誰が一番強いのかすぐわかるじゃん。ねえねえ、なんだ、なかなかいいこと言うじゃねえか。さすが俺様のハニーだぜ。次の目的地は決まりだ。剣マスターズ、身を洗って待っていろ。なんだこの味は。どうだ、強靭な肉体を作り出す最強メニューの味は。エルフォルテ、世界に目を向けてみろ。世の中にはまだ見ぬレシピが山ほどある。世界各地の料理をレシピに加えれば、俺はより最強に近づける。そういえば世界中の格闘家の頂点を決める大会がある。きっと強いやつがたくさん出場するだろう。そいつらと戦ってみて、強いやつが普段食っているメニュー、そう格闘食のレシピを集めていけば、確かにあてもなく探して回るよりずっと効率がいい。それにルチャがどこまで通用するか試すこともできるしな。よし行くぞ。メキシコ湾に鳴り響く最強メニューの完成を目指して。チュンリー、あんたは捜査官だそうだな。教えてほしい。あれから手がかりはあったか。俺は昔の記憶を失っている。何もわからなかった俺を引き取ってくれたのは、ある傭兵部隊の部隊長だった。親代わりだった彼が少し前に事故で死んで、俺はまた一人になった。記憶も家族もない男に。だが気づいた、手がかりならある。生前部隊長が何度も俺に言った言葉、シャドルには近づくな。5年前俺が倒れていたのはシャドルーの基地だったらしいんだ。シャドルーの基地、確かなの？これを。世界格闘大会。こんにちは、響さんいますか？おら、さくら、道場の敷居をまたぐときはこんにちはじゃないだろう。それに俺のことは師匠と呼べと。なんだ。ああ、そうでしたね、師匠師匠。
それより、あの人のこと何か分かりましたか？約束しましたよね。弟弟子だから俺のところにも挨拶に来るとか言ってたじゃないですか。いや、それがだな、そうそう。もしかして、何も分かってないんですか？そんなことはないぞ。なんだ？どうも、もうすぐ大きな格闘大会が開催されるらしい。あの剣マスターズも参加するらしいぞ。ってことはだな。ほら、やつも参加する可能性が。あの人に会える。あっ、世界格闘大会開催か。前回は不覚にも参加できなかった。スター不在じゃ観客も盛り上がらなかっただろうよなあ、ジミー。そんなことない。ジミー、お前は参加したんだろ。ひどいぜ。なぜ俺に教えてくれなかったんだ。ごめん、でも俺お前に連絡した。ダン、お前電話代払ってない。そんなことより、次だ。次の選手権では俺とジミーとサクラで最強竜が世界最高の武術だって証明しようぜ。俺、最強竜じゃない。親父、見ててくれ。最強竜を世界に広めてみせるぜ。やはりね、数年前ベガを倒した後、あの後、私の身に何が起きたのか、何も思い出せない。気がつけば私は基地の外に倒れていた。ソウルパワーはお前にとって強力な武器でもあり、克服できない弱点でもある。お前の娘は立派な人間に成長した。陰から見守ってきたが、我もそろそろ。そう、離せ。情けない。蝕まれたこの体、こう思たんか。若造を追わなければ。休暇中のところすまないが、任務だ。早速だが、これを覚えて。この写真は、ブリースという新兵器の実験で死亡した格闘家のもの。そしてこれはインド、 SIN が関与しているダム工事の現場だ。襟のところ、似たようなものを見たことないか。まさかシャドル。そしてこんなものが世界各地にばらまかれている。世界格闘大会開催の告知。顔が割れている以上、潜入捜査にはかなりの危険を伴うが、問題ありません。フェイロン、すまないが街頭覇王2の撮影は中止だ。しかし、なぜ罪のないスタッフたちが襲われなくてはならんのだ。それなんだけど、撮影直前で脚本が大きく変更されたね。今回の敵は国際マフィアだった。しかしそれがテロリストになった。あ、そして全てを操る黒幕が独裁国の将軍から一企業に変わった。武器を供与し、民族紛争をコントロールして、株や為替などの世界経済を操る悪の武器商。スポンサーが変更された脚本に問題があるから降りると言ってきたんだ。プロデューサーが問い詰めたら、前作は公開時には型がついてた話だからよかったけどと。なるほど。
関係がないとは思えんが。この大気の乱れ、我を呼ぶこの力、この気はまさか。しもうた。意識を戻すのにこんなにも時間がかかるとは。竜も剣もわしが死んだと誤解して。まあよいか。二人は巣立ちの時を迎えた。次に会う時が楽しみじゃ。最後にダンという男がギリギリのポイントで勝ち上がり、本戦出場者の選抜が終了しました。それと気になる報告が。なんだ、言ってみろ。本戦進出を有力視されていた一部の出場者が、乱入した謎の男によって再起不能にされる事件が起きまして、その犯人がどうやらあのベガだというんです。なんだと。はい、現在調査を進めていますので、結果が出次第報告します。たとえその噂が本当だったとしても、外には絶対に漏らすな。亡霊め、何をしに現れるというのだ。このまま放置すれば、旧シャドルー組が離反する恐れがある。ベガなど過去の亡霊でしかないことを見せてやる。最強という言葉を体現した俺の肉体でな。